皆さんこんにちは、西川瑞希です。今回はじゃーん、髪の毛を暗くしてきました。今ちょうど美容院帰りです。ちょっと前まではブラウン系の透き通るようなヘアカラーがすごく好きだったんですけど、前回からはブラウン系を一切使わない暗めカラーにしていて、スモーキーアッシュカラーというカラーにしていただいたんですけど、髪の毛を暗くしてからリップのカラーがより映えるようになったなっていうところと、こういう冬のお洋服カラーにもすごくしっかり映えてくれて、なんかもっと大人っぽくというか、なんか品があるような女性らしい感じの雰囲気に持っていきやすいカラーなのかなって思います。こういうカジュアルなお洋服にはもちろんなんですけど、ドレッシーなお洋服を着てもすごくいい感じにまとまってくれて、すごくお気に入りです。深みが出たというか、あと髪の毛がツヤっぽくすごく綺麗に見えるかなって思います。あと私は前髪を切っているので、お顔とかもすごくはっきり見えて、ちょうど前髪も少し整えてもらったんですけど、本当にいい感じ、絶妙すぎて重さといい、ちょっとこの幅といい、長さといい、すごく絶妙に仕上げてくださるので、普段のヘアセットでもすごく決まりやすくって、本当にこのカットはお気に入りのカットなんですけど、目とかもすごくパッチリはっきりと見えるようになったかなって思います。今の気分がこういうちょっと暗めなんですけど、また私いつもコロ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 と変えたくなるので、美容師さんにも次の予定まで言ってるんですけど、予定では冬はこのカラーを楽しんで、来年あたりには少しまた違った明るめのカラーとかもやりたいなって思ってるので、今はこの暗めのカラーを楽しみたいなって思ってます。今回のカラーを美容師さんに伝えた時は、今までちょっとブラウン系のカラーだと色落ちがこうしてきた時にちょっと黄色っぽくなってしまうというか、オレンジ味、赤みとかが出てきてしまって、色落ちしてくるとまあこれはしょうがないんですけど、ちょっとまあ傷んで見えたりだとか、そういうのを少しなくしたいなって思ったので、オレンジ味とか黄色味、赤みとかがもう全く出ない感じの暗い感じにしたいですっていう風にオーダーして、なので多分パープル系とかブルー系とか、あとちょっとグレーとか、そういう感じのカラーで仕上げていただいていると思うんですけど、もう仕上がりたてもすごく絶妙で気に入っているんですけど、あとお外の太陽光に当たった時とかはさらにこれが透けてくれて、もうなんていうの、こういう隙間とかがふわーって透けてくれて、本当に写真とか撮った時も綺麗なのですごく気に入っているんですけど、あと何が嬉しいっていうのは、暗くするとその色落ちの過程もすごく楽しめるので、やっぱり明るめのカラーをしている時はその色を保つために2週間に1回とか本当にすごい頻度よく行っていたんですけど、ちょっと暗くしてからはその過程もすごく楽しめて、色落ちしていく色とかもすごく綺麗だったりするので、1ヶ月ぐらいはなんかいい色をすごく楽しめるかなって思いました。髪の毛はね、本当に雰囲気が変わるところなので、私的にはやりたいことをやってコロコロ気分変えたりしながら楽しむのがいいんじゃないかなって思っているので、これからもやりたいなって思ったらすぐチャレンジして、いろんなヘアだったり楽しみたいなって思ってます。はい、こんな感じで今回はニューヘアについてちょっぴりお話をさせていただいたんですけど、皆さんの参考に少しでもなれば嬉しいです。では今回も最後まで見ていただきありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。では西川瑞希でした。バイバーイ。